面倒ですよね。なんで、いや、お金でリツイートを拡散したら楽なんじゃないのっていうことで実験してみたんです。まさにじゃあどう信じてね。では、本題に行きますよ。Twitter500 リツイート。これするの結構大変ですよね。でね、私は今回お金で買ってみたんです。でもね、いやー、想像以上にね、結果が悲惨だったので、動画にすると面白いと思ったので、お金かけなくてもわかることなんですけど、とりあえずやってきました。そうなんです。では、始めてみましょう。Twitter は企業とか店舗の認知度が高まったり、YouTube への流入が期待できます。今回の終点はお金でリツイートされてフォロワー増えるのか、それと YouTube チャンネル登録に影響はするのか、数字でしっかり分析してコスパに良いかを判断します。で、私のチャンネルの紹介。時は2022年。AI の進化が進み、人間の仕事は肉体的な労働から体験や感動を人に与える配信業に移行しています。実際にサラリーマンの年収を超える YouTuber も増え、配信業が世の中に認められるようになりました。仕事っていうのは辛いものではなくて、自分の好きなことで人々の悩みを解決することになっていくでしょうね。このチャンネルは YouTube で収益をして、お金とは何かをテーマにしていきます。あと50人でチャンネル登録者数が1000人になります。いやー、収益するのがね、楽しみです。Twitter のフォロワーが増えると収益化が楽になる。これは間違いないですね。お察しの通りです。知らないユーザーともに交流したり、注目されるような内容を更新したりしていく上で、より認知度を高めることができます。インフルエンサーという一定の影響力があると、企業が広告をつけたくなります。これが広告費の正体です。で、注意点は、やっぱりすぐには結果は出にくい。あと、Twitter の集客は一朝一夕、Google からお小遣いもらえるのが楽しみです。で、最初はフォロワーも0人ですし、そこからファンを増やしてリツイートやいいねを増やしていかなくてはならないんです。そのためには積極的にユーザーとの会話やリツイート、いいねをするようになったりしたり、興味を引く内容をこまめに更新していく必要があります。いや、面倒ですよね。なんで、いや、お金でリツイートを拡散したら楽なんじゃないのっていうことで実験してみたんです。まさにじゃあどう信じてね。これはここなので販売しています。リンクを記載しておきますね。実際にアナリティクス分析を行いました。パソコンでアナリティクス分析したことありますか？ YouTube チャンネルをやると面白いですよ。リツイート400リツイートの依頼をしたんです。で、効果を見てみましょう。結果はこの通りです。インプレッション数が14,661。このインプレッションっていうのは表示された回数、多数のユーザーに表示されたのがわかります。で、この318メディアの再生回数、Twitter に動画を付属させたんです。その再生されたのが380回。400リツイートがあります。で、このエンゲージメントっていうのが本当の数字かな。反応、クリックした数字やいいねしたり、プロフィールを見に行ったり、具体的なアクションされた数字。これが1315回。でも実際にはリツイートはいいねはこう買ってあるので、リツイートを除外した数字が、正常な数字かな。エンゲージメント。リツイートを400リツイート依頼して、実際に578リツイートされた。で、それで実際にクリックされたのは504。つまり、内容を見ずにリツイートした人が70人もいるんです。インプレッションは一瞬とかでもね、画面に50% 以上が表示された時にカウントされるものなので、インプレッション数よりもこの下のエンゲージメント数、これが重要です。拡散するお金に対してコスパはいいのか、それはインプレッションの比率を見ます。インプレッション画面に表示されて実際に反応してくれた人、それが1315回。なので、パーセンテージにするとこの 8.96%。しかしこれは商品とかお金欲しさにリツイート578回分が含まれているので、本当に興味がある人にアプローチできた数を把握した方が広告に対する新規顧客の純度がわかるはずです。計算しますね。エンゲージメント1315回で、リツイートこの578回っていうのを除外します。そうすると、依頼した400リツイート、本当に効果があるのかっていう結論に達するわけです。そうすると、
商品目当てのアカウントを除外すると 5.02% が純粋に反応しています。YouTube のファン開拓が400リツイート依頼の目的でした。で、問題肝心の YouTube の影響はリンクのスクリック率3ですね。3。これは完全に効果なしと言ってもいいですね。リアリティの配信アプリに直接リンクを送った方がまだまだ良かったです。YouTube アナリティクスで観測してみましょう。Twitter の流入、これは14回。コストパフォーマンスが悪すぎますね。なんと。で、普段の私のツイートは29回。前回は29回の流入があるので、全く効果なしなのがわかりますね。で、じゃあツイートしてフォロワーが増えたのかっていうと、全然増えなかったです。新しいフォロワー0人は、潔い、わかりやすいですね。結論言います。商品欲しさのアカウントが機械的にリツイート570回、それだけです。新規ファンの開拓には繋がらないっていうのがよくわかりました。インプレッションだけなら騙されるところでしたね。新規ファンにアプローチするためには、YouTube 運営の評価を上げることが効果的なのがよくわかりました。YouTube の運営の評価、それは上がるとインプレッション数が上がるんです。以上。皆さん悩み、疑問っていうのは解決しましたか？小手先のテクニックではインフルエンサーにはなれないということが実証されましたね。人から話しかけられる魅力ある人になるためには、たくさんの人に会って総合フォローになっても、その他大勢で埋もれてしまうだけです。孤独になって戦って実績を作る。実績に人は評価して興味を持って声をかけてきます。YouTube の企業案件でも収益化してない人に依頼をしないのは実績がなく信用に欠けるからなんです。なので、チャンネルは収益化の実績を目標にしてるんです。あと少しなんです。お金とは何か、実績がつくとチャンネルにどんな結果になるのか気になる方はチャンネル登録してコメントが欲しいです。最後に、後からでしか点と点は繋がらない。将来をあらかじめ見据えて、点と点をつなぎ合わせることはできません。できるのは後からつなぎ合わせることだけです。だから我々は今までやっていることがいずれ人生のどこかでつながって実を結ぶだろうと信じるしかないです。私も会社を辞めてから収益化できて、それで食べていけるまで、それを報われるまで頑張り続ける必要があります。過酷な運命ですね。それを選んだのは私ですけど、楽しくてやってるので、資金が底をつくまで頑張り続ける予定です。ここからは別に雑談なんで話してもらって可能です。じゃあ YouTube ファンを増やすことを改めて考察してみました。補足しておくと、業者には400リツイートを依頼したので、クライアントの私の条件を満たしています。私は期待はしていなかったので、今回の計測を楽しめました。観測を終えてからの改善案、それは悲しくなりますね。いや、私もね、ほんと絶望ですね。絶望。本当に数だけですね、純粋に。YouTube のアカウント、チャンネル登録を買ったり、フォロワー数を買うっていうのはあるんですけど、さすがにそこはね、規約違反にはなります。で、リツイートは別に規約違反ではないので、買うっていうのは違反ですけど、実際にチャンネル登録者するに関しては、見る人に委ねられているので、グレーですね。だから、今回動画として取り上げることができたんです。Twitter に YouTube のリンクを埋め込むと、結構140文字の制限があるので圧迫するじゃないですか。でも外部リンクを埋め込むことによって節約できるんですよね。これってパソコンの限定機能みたいです。その動画を触った時点で YouTube に誘導されるので集客アップにつながるんじゃないかなと私は思います。Twitter の機能のメディアスタディオっていうところで使えます。難しい設定は特になくクリックでできます。このパソコンでもっと見る。で、アナリティクスを触ります。その中にメディアをアップロードっていうのがあります。で、動画をアップロードするのは2分、最長で140秒で2分20秒です。この動画が YouTube へとリンクとなるわけです。なので、この収録が終わったら私もこのダイジェスト版というものを動画で上げてリンクを実験的にやってます。やっぱり見ますか？そう。怪しい。実際買ってみましたけどね。アップロードが完了したら動画のアイコンをクリックします。タイトル、説明文とか、こういうものは入力できるので140文字とは別なんです。説明欄を100文字以内で埋めます。通常は140文字なので、
アドバンテージ200文字ぐらいなんで、ハッシュタグ分は大きいですよね。ハッシュタグとか、URL の文字数、この分節約できます。ここで外部リンクを埋め込む設定とサムネイルの設定を行います。で、YouTube のリンクをコピーして、で、貼り付けて、今すぐに見るを選択して、今回は YouTube 誘導なので、サムネイルの設定、そして投稿すると、ツイートを確認して動画を再生すると誘導のリンクが貼られているようです。配信時間は今は22分。拡散力、YouTube への誘導で、それで実績をね、変えるので、今は2022年で YouTuber っていうのは爆発的に伸びたんです。VTuber だけでも2万人います。差別化が難しくなっていて、収益化っていうハードルが非常に上がります。今の状態。その中でも私はあの手この手を使ってようやく950人のチャンネル登録者。なるほど、ゆずきね。ゆずきさんはね、これシンガポールの子なんです。外国人が来るので、そうだな。字幕翻訳をつけたいですね、次は。わらわら。よくね、クソガキって言ってますね。わらわら。メロンパンさんは今15、16歳。で、大人になるのは2年後。まさか、2年後、結婚するのか。とにかく受験が3月まで続くということで、高校生になってもね、遊べるのが楽しみです。頑張れ。ありがとう。クソガキメインに書いて、コメントを反映する。これだけコメントが上がるわけです。雑談。黒板に行っちゃった。そうですか。16もない。仮にメロンパンさん私が結婚したとして年の差が12年間。私立入試まであと4日。ゆっくりが読んでるのに、さらに私が読む。私が有名になれる日は来るのかな。そうそう。これは私の今やってるこれ、ライブ配信はアーカイブに残すけど、収益化したらこれ消す予定なんです。大丈夫です。収益消しても、動画にちゃんと編集したものを残す予定なんです。だから、まずいこと言っても大丈夫です。いやー、メロンパンさんのいい学校に入ってほしいですね。問題は問題を解決する能力が重視されてるんですけど、日本ではまだ学歴社会は方が多いのでね。単眼？私も単眼でしたね。単眼だとここの高校に入るのを約束しますっていうことなので、割と試験を受けなくてもいいんですよね。そうですね。併願だったら、いやー、お前どうせ裏切るかもしれないから、よっぽど頭良くないと入れんからな、みたいな、そういうニュアンスですよね。メロンパンさんは優秀なのでね、一緒に住むと面白そうです。そうそう。私は YouTube 業で暮らしていけるとは思っていないです。というのもね、私は会社を作るかもしれないですね。外国人労働者の受け入れ機関、これを創設しようと思います。というのも、私、インド料理が好きで、しょっちゅう通ってたんです。で、そうするうちに、株で儲けるとか、ビットコインとかいう話をするようになって、そうすると、ネパール人の店主が人を紹介すると2万円もらえるね、1人、毎月って言ってたので、で、調べてみると、相場が2、30万。で、毎月2、3万もらうので、これはビジネスになるなと思ったんです。で、この外国人特定ビザっていうものが必要なんですけど、2019年4月に施行されたので、最近の法律なんです。基本日本っていうのは移民っていうのは受け入れないので、難民でもない限りは受け入れない体制で、でもどうしても人が足りなくなってきたんですね。それどうしても補えなくなったので、法律を無視した、特定ビザというものができてしまったんです。とにかく、そのネパールなんですけど、ネパールの人から私の場合、紹介して、毎月2万、3万もらえるんじゃないかなと思ってる状態。で、店主を1000人紹介できるよって言ってたので、仮にマックス2、3000万円っていうことになりますよね。そんなトントンに行くとは思っていませんが、社長になるとか経営者になるとか、興味もあってもありますけど、結局のところ偶然なんですよね。その人の性格、たまたまインド料理店に首を突っ込んで余計な話をするようになって仲良くなって、そしたら外国人労働者がコロナでまだネパールにたくさん溜まってるっていう聞いた。あとは日本に日本で職を探しにくいっていうので、支援する機関を創設することができるっていうのも勉強しましたし、不思議ですね。となると、2つの事業を立ち上げることになります。
今やっている YouTuber 事業の立ち上げと外国人労働者の支援機関の創設ですね。大変だ。まあ、せっかくこの私の体があるので、面接の時はこれでやろうかなと思っています。面白いですよね。支援機関の最高責任者が VTuber だったら面白いです。話題性にいいんじゃないかな。もう日本でっていうか世界で私くらいしかいないんじゃないの。やってみましょう。面白い。ここはカットになるかな。で、現在は私の YouTube の状況に戻ります。私のアナリティクスは、チャンネル登録者数は950人でもうすぐ1000人なんですけど、残念ながらね、総再生時間は4000時間には程遠いんですよね。あ、そうですか。じゃあメロンパンさんの会社に私の人材を紹介したいですね。それは実績になるので。まあもちろんね、お互いにメリットになるように優秀な人材を送って、メロンパンさんには私が、労働者っていうのは外国人側には支援します。面白いんですよね。人をマネジメントするっていうのは、そして人を都合のいいように使うんじゃなくて、お互いにメリットがあるように、より良い暮らしのために、人のために働くっていうのは、すごく幸せだと思うし、私もね、満足いくと思います。人に感謝されるって嬉しいですよね。あとは、YouTube の機材を揃えたいけど、ほら、3D にしたいなと思うんです。バイブの3点か6点トラッキング方式を使って、これは20万円くらいで済む機材はいいんですけど、問題はこの 3D モデル。私のこのライブ 2D のモデルを 3D に起こしたりすると、まあ一流、キズナアイさんとかそういうレベルだと150万円かかるという見積もりが来ましたね。出せなくはないですが、気が重いっていうか、リスクが高くなりますね。何回もやれるものではないので、150万って結構な額ですよ。あ、そうですか。LINE ね。はい、バイバイ。いやー、ピボーンって聞こえるのかな今回話したかったのはこれだけですね。Twitter で400リツイートを依頼したけど、結果は金目当て、商品目当てに来た人たちだけで、もう内容とかどうでもいい、気にしてないという人だったな。っていうことで軽くショックを受けた。あとは、雑談に関しては、新規事業を立ち上げる可能性が高いなという状態です。配信時間は今は36分なのでこんなもんかな。今からお風呂に入ろうかな。いや、今回はコメントをたくさんいただけて、大満足です。開いた舌を噛んだ。それではまあこれからそろそろ終わろうかなと思います。後からにしか点と点は繋がらない。未来はあらかじめ見据えて点と点を繋ぎ合わせることってできない。できるのは後から繋ぎ合わせることだけ。だから私たちは今やっていることのいずれ人生のどこかで報われる実を結ぶだろうと信じるしかありません。私も会社を辞めた時からそれが報われる日まで実績を出すまで活動し続けなければならないのが好きです。ではお疲れ様です。次にお前は思わず笑っちまったぜという思わず笑っちまったぜ次にお前はといううわりー次にお前は